ものとして弊社の場合は投資信託の販売も行っております。最近のこの情勢でですね、なかなか投資信託の言葉すらなかなか聞きたくないような、株もそうなんですけれども、そういった嫌悪感もある中、今後ですね、この資産運用の必要性が本当にあるのかないのか、あるんであればどうやってやっていったらいいのかというところをですね、具体的に今日ちょっとお話ししていきたいと思います。で、会社を退職して、平均余命のあと82歳までの22年間というふうに計算するんですね。そうしますと、82歳までこの生活をキープしようと思いますと、大体4620万ぐらい必要だと。要はこのお金を退職した時点で退職金とか、あとはその今まで積み立ててきたお金でですね、資産がしっかり形成されていれば、ゆとりある老後生活が送れるということになります。投資信託の3つのメリットが簡単に掲載されますので、その運用については専門家に任せられるということ、あとは簡単に分散投資できますということです。分散投資というのは株であれば個別銘柄になりますが、投資信託の場合には例えば株式であれば日本株式とか、あとはその世界株式、新興国株式とか、いろいろあるんですけれども、そういった商品を一つ選ぶことによって、その中にいろんな商品が入っているということですね。なので簡単に分散投資ができます。あと常に情報が公開されている。投資信託の買い方もですね、大きく2種類あるんですよ。1つは一時的にその100万とか200万っていう買い方ですね。株と要は同じ買い方ですよね。それがもちろんあります。あともう一つはドル建て平均法って言いました。皆さんもご存知だと思うんですけども、毎月定期的に購入していきますよというやり方ですね。実は相場感に頼らずにやっぱりこれをやり続けることが価値があるんだというのが1万円でスタートしました。で、7000円に落ちて5000円に落ちて8000円になりました。ここには到達してないわけですよ。到達してない。しかし、この時点で解約したとしても利回りが出ます。これだけ相場下がると話したくなるんですけども、この購入の仕方はそれをやめさせないんですね。月々1万円で買いますというのはもうルールで契約上決まってますので、月々皆さんの通帳から1万円ずつ引き落としはなると。相場は下がっても買い続ける。逆に言うと上がっても買い続けるんですけども、それが功を奏してちょっと最後ちょっと上がっただけでも利回りが出ます。その要因はどこにあるかというと、下がった時というのはこの口数見てほしいんですけども、買ってる口数って金額変わらないんですけど増えてるんですよ。要は安い金額でいっぱいこの時買ってるんですよ。それが上がった時に利回りを上げる効果をこれが働いている。私たちの提供する投資信託にきましては、やっぱりお客様と毎月顔を合わせてお仕事させていただいてますので、売り切りの商品でもございませんし、あとは証券会社との販売系列の販売も一切ございません。お客様にとって一番何がメリットがあって、ライフプランに一番合っているというところを監査投資させていただきながら、お客さんと一緒に膝を交えてさせて、ポイントは一つだけですね。相場感に頼らずに自動的に地道に買い続けることですね。欲を出さないということが一つポイントになってくるんじゃないかなというふうに検討していただいてもいいですし、一つ知識としてですね、こういったものがあるということですので、一つ参考にしていただければと思います。今日はお忙しい中ご清聴していただきありがとうございました。